高松宮記念杯、21日岸和田競輪場で決勝戦行われます。準決勝3番、10レースが少し落車失格がある流れでちょっと混戦にはなったんですけれども、決勝にはやはりいいメンバー、特にまあ競輪界をリードしてきたこの近畿勢と、そして今のこの関東勢、ちょっと北日本勢が今年良かったんですけど、佐藤慎太郎一人という部分なんですけれども、近畿対関東、この村上義弘対武田豊というこの構図を中心にして争われる決勝戦、まあ村上にしても武田にしてもすごく重いというんでしょうか、この重厚なものが流れている、そんな決勝戦、もちろん平原、稲垣、背負っているものもあるし、脇本雄太、強く今脇本の中にあるものがこの決勝で弾けそう、短期の石井修司や松岡隆久、決勝は本当に楽しみですけれども、この近畿と関東の決戦が見られる岸和田で行われる宮杯、非常にこの意義深いものを感じています。決勝の予想に、向かいます。決勝戦は12レースです。並びです。6番松岡隆久短期、5番1番4番平原浩太武田豊樹の関東勢を佐藤慎太郎が追走、9番の石井修司も短期自力、8番7番2番脇本雄太に稲垣博之が番手で村上義弘が3番手、3番の岩津勢がまたこれが短期、ワッキーの思い、脇本雄太もちろん G1 の優勝はしたい、ただこの脇本雄太という男の性格を考えるとどう考えてもただ自分が勝つようなレースをすることはないし、したこともない、特に相手は平原、武田と並ぶ関東勢、この2人をまあなんとか打ち負かしてこの稲垣、村上のゴール前勝負に導く、理想はもちろん4コーナーぐらいまで先頭でいて番手3番手争い、ただ平原はそれを許してくれるとは思えない、稲垣はまあ2コーナーかまあバック3コーナーまで引っ張りたいと思いますけれども、番手まくりも視野に入れて村上とのゴール前勝負、どちらが優勝するかまでは非常に難しい、過去このケースでは村上が差し切っていることの方が印象が強いんですけれども、稲垣には稲垣の意地であり、こうどうしても掴みたいものがある、その執念も感じながらこの稲垣と村上のもう五分五分、まあ、ちょっと気持ちとしては稲垣の優勝に傾いてこの2772のワンツー、ただこれだけを見る、その予想にしようと思います。決勝はまあ地元地区ということもあって近畿勢を中心に強く推しています。ただ石井修司や岩津介、そしてこの松岡隆久の短期勢、平原は必ず抵抗するのでチャンスはあると、なんかでも松岡隆久はまあ九州になんとかという思いもあって、本当まあ宝くじと言ったら失礼ですけれども、本当に大きな配当を手にしたい方は6番手松岡の頭を少し買ってみるというのもいいのかなと。また、9レースではガールズコレクションを行われます。力強い選手揃っているんですけれども、ここも後輩となら荒牧さとみの一着が穴と、まあ、後輩と狙う方にはいいのかなと思います。